お客様にお願いいたします。この列車には優先席がありますので、座席を必要とされるお客様に席をお譲りください。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はお控えください。Please offer the priority seats to persons in need. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. 手稲の次は小樽築港に停まります。降り口右側1番線到着です。お乗り換え列車ご案内いたします。普通列車星見行き2番線から11時59分。普通列車小樽行き1番線から12時12分の連絡です。The next stop is Teine. The stop after Teine is Otaru-Chikko.
rapid airport train for Otaru will be departing. The next stop is Otaru Chikou Station. ご乗車ありがとうございます。函館線快速エアポート号小樽行きです。4号車は指定席 U シートです。トイレは1号車4号車にあります。次は小樽築港に停まります。小樽で列車をお乗り換えになり、余市、倶知安、ニセコ方面へおいでのお客様へご案内いたします。キタカ、スイカ、パスモ、イコカなど IC カード乗車券をご利用になれるのはこの列車の終着小樽までです。小樽より先、余市、倶知安、ニセコ方面へおいでのお客様は IC カード乗車券をご利用になれませんので、車掌から現金で紙の切符をお求めください。IC カード乗車券をご利用になれるのはこの列車の終着小樽までです。小樽より先、余市、倶知安、ニセコ方面へおいでのお客様は IC カード乗車券をご利用になれませんので、車掌から現金で紙の切符をお求めください。Welcome aboard the Airport Rapid Service train bound for Otaru. Car 4 is for passengers with seat reservations. The next stop is Otaru Chikou.
お客様にお知らせいたします。ただいま踏切、通行人が、横切ったため非常停止しております。ただいま踏切通行人が横切ったため、安全の確認のため非常停止しております。まもなく発車いたします。動きます列車にご注意ください。これから少々な車内を巡回いたします。この非常停止でお見事をされたお客様いらっしゃいましたら、車上までお申し出ください。詳しいお客様にお知らせいたします。先ほど踏切内安全確認のため非常停止しております。非常停止でお見事をされたお客様いらっしゃいましたら、車上までお申し出ください。お客様にお手数とご迷惑をおかけしますことをお詫びいたします。
ホームは右側です。お降りの際は足元にお気をつけください。特にお子様連れのお客様は手を離さずにお降りください。小樽築港の次は南小樽に停まります。The next stop is Otaru Chikko. Watch your step when you get off, especially passengers with children. The stop after Otaru Chikko is Minami Otaru. This is Otaru Chikko Station. 1番線から小樽行き快速エアポート111番が発車いたします。
ホームは右側です。南小樽の次は終着小樽です。The next stop is Minami Otaru. The stop after Minami Otaru is the Otaru Terminal. 南小樽ステーション。1番線から小樽行き快速エアポート111号の発車です。もう一つ僕がちょっと思ってたので、西宮北口公園あれ多分これ兵庫県のことなの。で北海道のどこのあれかは特に書いてない。まもなく終着小樽です。小樽より先へおいでのお客様はお乗り換えです。どちら様も忘れ物のないようお支度ください。チケットホルダーをご利用のお客様は切符の取り忘れにもご注意ください。The next stop is the Otaru Terminal. Please change here for the Hakodate line. Please be sure to take all your belongings with you. ご乗車お疲れ様でした。終着の小樽折口左側5番線到着です。本日途中踏切安全確認のため4分ほど遅れて到着いたします。ご利用のお客様には列車が遅れご迷惑をおかけしましたことをお詫びいたします。小樽からのお乗り換え列車をご案内いたします。普通列車余市方面くっちゃん行き4番線から12時34分の連絡メールです。お降りの際車内にお忘れ物なさいませんようご注意ください。本日も JR 北海道をご利用いただきましてありがとうございました。終着の小樽折口左側5番線到着です。この先揺れることがありますのでお気をつけください。終着小樽に到着いたします。お降りの際は足元にお気をつけください。特にお子様連れのお客様は手を離さずにお降りください。今日も JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございました。 Watch your step when you get off, especially passengers with children.
余市方面倶知安行き普通列車は降りましたのところご迷惑をおかけいたしました。これから4番乗り場から12時34分の発車です。余市方面倶知安行き普通列車は降りましたホーム向かい側4番乗り場から